春の嵐のその夜中、二人の緑も生まれた。同じ海辺のその里に、一人は広き別荘に、一人は狭き静ヶ谷に。この物語は吉屋信子の傑作小説あの道この道をベースに、運命に翻弄される二人の少女が、時には敵となりながら自分の人生を自らの手で開く姿を通じ、人生とは何かを問うものである。泣いてばかりいれば見失うはずよ、本当に